楽っちゃ楽なんだけど、でもね、ギリギリ一本結びね、ちょっとできないね。あ、ダメだ、結んでったら。やっぱアイロン頑張ってかけよう。長袖、でも私寒いの嫌いだからさ、カジーのショートカットアイロン、イエーイ、ヘアアイロンをする配信です。ちょっとこう寝癖がねあるから、こうアイロンかけてサラサラにしましょう。今日は湿気も強いですかね。よいしょ。あ、エアポッツを充電しないと。一昨日テレビ出てましたって、あれ知ってたの、ね、ありがとうございます。そうですね、ちょっと有吉反省会に出演させてもらいました。すごい、みんな見てるんだ、やっぱり嬉しいね。エゴデスクんだ、出てた、嬉しいです。2期、これでちょっとあれだね、みんなに知ってもらえたんじゃないかな。今はこのキノコ部屋を作っているところです。すごい、ま、綺麗な髪の毛自分で言ってみました。よいしょ、感じ、やばい、私は花火こうだっていうこうイメージがあるかもしれないけどさ、このメンバーめちゃめちゃ面白いからねっていうね、あの詳しくはAmazon プライムのなぎすけという番組をぜひご覧ください。よいしょ、あ、そっか、花リコーダーって言ってもみんな花リコーダー吹いてたんだよね。そうですね、同じアイロン使ってるって一緒だなけど、家事ずっとこれ使ってる、安くて暖かくて素敵。そうなんだよ、素敵よね、素敵よ。ちょっと最近前髪のね調子が良くないよね、ほんと。なんかね、ちょっと伸びてきちゃってるっていうのとね、やっぱ湿気がねよろしくないよね。なんかもうワックスでねごまかしてるんだけど、美容院に行くか迷っちゃうよね。でもさ、私ちょっと髪の毛少しだけ伸ばそうかなって思ってて、なんかそうそうそう、切っちゃうかな、途中でまた断念して切っちゃうかもしれないけどね。ほい、こんな感じかな。じゃあ、マスク着けますか。どこにあるかな、昨日持ってったから。伸ばそうかなと思ってんの、ちょっとね、あの今着てる衣装だったりとか、まあ、日記的に
ちょっと短すぎるの良くないかなって思って、質問ねバキバキに短くしちゃうんだけど、ちょっとある程度長さを保った方がいいかもって。あとほうちゃんが髪の毛伸びてきてるしね、かなと思って。まあ断念してもね、そうだよ、いつもの家事に戻るだけだから。そう、首がねちょっとね私痒くなっちゃうからさ、すぐそうなんだよ。そうだからね、ちょっとだけね、よいしょ、そうすぐね、やめっぴってやりがちなんだよ。雨だからワックスつけとこうか、ヒュヒュしないようにね。そうこうやってつけるとこって見ないよね、みんな。でも雨は長いぞ、みんな大丈夫か、ちょっとね心配な地域もあったりするからさ、そう少しでも家事のショールームで楽しんでくれたらいいんだけどね。よいしょ、まとまったかしら、あれふいふいふい、こっち行きましょうか。いややめた方がいいよっつって、みんなそうだよね。このお昼時って今日平日ではあるしね、平日だよね今日、お盆では、お盆にはなんのかな、お盆でもない、そうね、とりあえず長くして断念しようとして、またみんなに相談して悩んで戻るか長いかどちらかって。確かに鍛冶島っぽいね、それめっちゃね、っぽいな。上の方にかけていくかな。レッスンだから結構、レッスンで美肌だからさ、結構邪魔になっちゃうね髪の毛が。こちら辺に結構かけとかないとね。出た。完成ですよ。こんにちは。こんにちは。そうね。あ、待って。せっ
っかくそこまで伸ばしたんだからもうちょい我慢してみたら翌日切っちゃいました、待機だって、それ絶対うちじゃん私がすぐやるやつですね、やりがち、自信、今日メイクウォッチ持ってくかな、いらないかもしれないけど、いらない説濃厚ってやつだね。ちょっといろんなものが、だショールーム始めるとさ部屋片付け始めるんだよね急に。こんにちは、こんにちは、梶島です。ちょっとこれムチムチしてるな、最近よく食べるのでね、そうなんですよ。今日ね、一生懸命動いて行きたいと思います。ちょっと決まってた撮影がちょっとなくなっちゃって、そうそうそう。でなんか、あ、なくなっちゃったって思って、まあ、悲しくはあったんだけど、じゃあちょっとご飯我慢してた分食べよとか思って思いっきり食べたらね、なんかやっぱ戻って。私本当1日とか2日でさ、体重が増減するわ。そういう人なんだな。チーク塗ってないや。どこ。みんなの鏡にして塗っとくね。あんまりチーク塗る方じゃないからさ、あんまり濃くしないんだけど、こんな感じ。よいしょ。あんまりね、食べ過ぎないようにしないと。いいかな、これ何持ってきゃいいんだろう、なんか休日いらない気がするな、メイクポーチ、メイクポーチじゃない、メイク道具、リハだもんな、でもこれだけ、こんぐらいかな、そうだね、いるかな、有吉反省会見たよって来てる、見られた、ありがとう、嬉しいんだよすごく、嬉しい恥ずかしいなの、嬉しい恥ずかしいなの、そうそう、はあ、そうね、そうね、後でやろう、ポーチは、やっぱポーチ、あーどうしよう、やっぱ後でやろういや今やろうもうやだ、考えよう、でもそうだね、ポーチってね、ほんと少ない方がね、いいんだよ、それはね、分かってるんだけどね、私ね、本当に荷物多くなっちゃう成人なんだよね、多くなっちゃう成人ってこれから呼んでよ、私のことねえねえ、荷物多くなっちゃう成人、今日はどんな荷物を持っていくのって言ってください、カッター見つけた、急にね、またリハか、そうリハ、かじまって振り仮名ついてたね、確かに、かじやっぱ読みづらいんだろうな、てか私以外でかじしまってみんな会ったことあるのかな、でもね、かじしまって結構さ、私さ生まれた時からかじしまだから、一回も名字変わってないからさ、あれなのよ、自分が珍しいなんて思ったことなかったんだよ、だからね、物心なんだろう、どれぐらいの時かな、小学校の時はね別に珍しいって思ってなかったの、まだ中学校くらい、あの
中学校あたりからだよ、自分の名前が珍しいってことに気づき始めたんじゃないかなって。そうだね、会社は家はみんな梶島ですけど、じいちゃんも、しまっちゃおじさんと行っちゃう政治、やっぱそうだよね。一定距離超える場合トートバッグ当たり前。え、わかる。あ、トートバッグっていうか私いつもでっかいバッグ持ってるんだけど、それね結構ねもうね無理なの。なんか大きいバッグ持っちゃうっていう感覚がもうね取れないよね、なんか心配になっちゃって。おはようみんな。そうね、わかる。家事がテレビ出たら家族全員が会社とかで言われそうだって。なんかこの間パパが言われちゃったみたいで、仕事の時にすごい迷ったって言って、あ、はい、みたいな感じしたってなんか言ってて言ってた。結局どっちって言ったんだろうね、ちょっと分かんないけど。ちょっとそう考えるとさ、まあ分かんないけど、こうね、こういろいろ家族には影響を及ぼしてしまっているのかなってやっぱ思うから、そう、何かそういうことをがあった分本当に頑張んなきゃなって私いつも思うそう、私は本当に高校の時急にこのお仕事を始めたからさ、なんか、家族にはすごい環境の変化を与えてしまった気がして、こうきっとみんなも大変な思いをしているっていうのは薄々感じたりするので、そういうのを身近にね感じているからこそ、何としても成功しないと途中短波でやっぱ帰ってこれないなって思うよね。そうだって梶島って本当に私たちしかいないから本名でやってるからね、もうしょうがないんだけど、そこはねちょっとね、マジで本当に自分のお尻叩いて頑張んなきゃいけないなって思う一つのあれなんですよ、一つのきっかけっていうの、一つのあれですよね、気合い入れになるなっているものだなって自分は感じております。えへ、結構ガチで思うよ。そうなんだよ。衣装の話する、帽子につけた、こんな可愛くない、カジがいつも衣装につけてる帽子だよ。そうそうそう、じゃーん、どう、中見たい、どうなってるか構造、外見こうやってなってるんだけど、そう、中見せてもいい、こうなってんの。これここにピンをブスブス刺して、ここで編み込みにキャッて、でここにこういうのがついてる、これをつけてるんです。でカジ髪の毛がさすごい細くて、あの薄いから、すごいもうガチガチにこういろんなのをこう印象さんがね知ってるからさ、私の髪質をこいつは取れるぞってきっと思ってるんだよ。すごいこうやって
構造になってました。で、私があまりにも すごい激しく踊っても崩れないから、パイパイさんが今こういう帽子かぶられてるんですけど、どういう構造になってるのって聞いてきてくだされてそうそうそう、教えました。こうやってやってもらってるんですよって。そう、すごいよね。これはね、投げたらね、やばいことになっちゃうよね。なので、本当にハゲができちゃうよね。今ピアス消毒中。いやー、マジでパイパイさんいい人すぎて、深く絡ませていただくこと少なかったんだけど、事務所が一緒になってめっちゃよくしてくださる。私はよくあの事務所でお会いしてたんですよ、一時期。私が事務所にめっちゃ通ってた時期があったんですけど、その時にね、しょっちゅう会ってました。見れそう。チャンス。あう。あう。待って、取れないけど、いざという時には投げれるようにしてほしいって。じゃあね、私帽子投げた理由あれだもん。まあでも怖かったっていうのはある。いや、怖いって。でも帽子投げちゃうもん。あのね、私さ、すごいプライベートな話していい？プライベートなんだけど、あのピンクの衣装を着てた時にね、帽子にピンをつけてなかったんだよ。その時、その時誰かに脅かされた時さ、ちゃんと帽子取ったのみたいな。いや、何が何なんかわかんないけどさ、やっぱみんなもさ、帽子かぶってみ、驚かされてみて、帽子かぶった状態で。そう、みんなね、あの結構ね、反射的に何かをこう握ろうとするんだろうなって思った、自分が。だから私、帽子がなかったらなんか服とか脱ぎ始めるんじゃないかって、私不安になってますよ。うわっありえるかもしれないですから。ナースさんですか。私も配信してフリーバック今日からイベント開始。わあ、一緒に頑張りましょう。私イベント出てないけどそうですね、帽子取ってる気がする。あ、ほんと？何を投げるかって、え、どうだったから、ちょっと待って、本当に分かんない。ちょっとまあまあまあ、でも私はさ、完成見てないから、どこを取られてるとか分かんないしそうそう、とりあえずご覧ください。はい、分かんない。まあ短いかもしんないけどね。そう、4時間スペシャル、ドッキリグランプリの4時間スペシャルの一部に出るっていう感じなんて、多分秒短いかもしれないんだけど、前回がね、すごい良くしていただけたっていうところなんですかな。そんなこっちゃです。ということで、ちょっとじゃあ告知、8月21日の19時からドッキリグランプリの4時間スペシャルに梶島出ます。見てね。あとは18日に、聖火ランナーとして走る予定だったんですけども、点火セレモニーとして、開催されるので無観客ですが行ってきます。あとは8月19日には、19日にはですね、
ね、下北沢の方での私ソロでの対バンライブもうだからあとね3日後ですね。めっちゃ緊張してるんですけど頑張りますのでぜひ皆さんお越しください。そして8月の22日にはエビスリキッドル間違えちゃった、表参道グラウンドにてのワンマンライブ、今チケット発売中ということでぜひ皆さんお越しください。なんかすごいことになりそうですってことを毎回言ってる気がするんだけど、今日はそれのねとあることをします。ドキドキ。そして23日アイドルオブザイヤーでございます。こちらですね、梶島アップが2期がアイドルのてっぺんを目指して勝負に挑みます。皆さんの応援が私たちの力になります。この本当に、ね、配信をご覧いただくだけでも だけっていうのもすごい大変なことなんだけど、配信いただくとポイントがねもらえるんですけど、そのポイントを私たちに入れてください、お願いします。もうね波乱が起きてるのよ結構このイベント。でも頑張って私たち決勝に、ね、進みたいんです。もうこの決勝に進むのも本当にやばいと思うんですけど頑張ります、よろしくお願いします。そしてですね8月の25かな、8月23頃からまた何かが始まるかもしれないですね。梶島にはよろしくお願いします。何かが始まる。そして8月28日29日は、横浜アリーナにて、アットジャムザエキスポです、メインステージ立ちます、よろしくお願いします。そしてですねブルーベリーステージ、パイナップルステージ、そうなんです決まっております。もうとにかくね私たちは、本当に全力で頑張っていきますのでどうか応援の方よろしくお願いいたします。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。またお会いしましょう。では食せーの以上です。1話大井さんゾンゾンゾン、ありがとうございました。バイバーイ、ありがとう、ありがとう、みんな見てくれて、またお会いしましょうね。